マテリアルズ愛。科学雑誌の最高峰ネイチャーとサイエンス、この2つに掲載された論文数が80以上、全ての論文誌を含めるとこの10年で1000本を超える共著論文が発表されている驚異的な日本人研究者がニムスにいます。谷口隆と渡辺健二、二人が作り出した高純度の結晶は世界中の研究者から入手希望が殺到。今やグラフェンという優れた材料の研究に欠かせない物質となっています。I would say half of the research which we're doing now won't be possible at all. It certainly exceeds this research field immensely. 世界中の一流研究者たちが認める谷口、渡辺の材料研究への大きな貢献に迫ります。高さ7メートル、3万トンという力を出す装置、これが世界中の研究者が欲しがる結晶を作り出しています。4万気圧、1600度という高温高圧下で10日もの時間をかけその結晶は生み出されます。高純度の結晶を作るのはニムスフェロー谷口隆。プレス機の圧力を解き、高圧がかかっていたカプセルを取り出します。目的の結晶はこの中で生成しているはずです。モリブデン金属でできているカプセルをそのまま王水に入れると、無色透明、小さな結晶がたくさん現れました。これが数々の論文を生み出すのに必要な六泡床窒化放素、略称 HBN と呼ばれる結晶です。純度は 99.9999%。 これを作ることができるのは世界で谷口だけです。 NIMS は世界中の何百もの研究グループにこの結晶を提供し続けています。なぜこの結晶が世界一流の研究者たちから求められるのか。それはグラフェンという炭素原子一層からなる特別な物質の性質を研究するのに欠かせない真っ平らな土台を提供するからです。グラフェンは黒鉛を原子一層分だけ剥がした二次元の物質で、電気的な性質に大きな特徴があります。従来の半導体とは比較にならないほど電子が移動しやすく、量子コンピューターなどの理想的な素子となり得ることが分かっています。発見者のアンドレ・ガイム博士らが2010年にノーベル賞を取ったことからも大注目を集めた物質です。グラフェンの優れた特性は原子たった一層のシートという特徴的な形状から生まれます。研究にはこの超極薄シートを平らに保たなければなりません。原子一層のグラフェンをどうやって支えるのか、難問でした。当初土台としてシリコンの酸化膜が使われました。しかしその表面には凹凸や不純物があり適しませんでした。 HBN はグラフェン同様非常に平滑なシート状の物質で、かつ絶縁体です。この特性に目をつけたのがコロンビア大学フィリップ・キム教授のグループでした。2009年、谷口に一通のメールが届きました。谷口の作った高純度 HBN をグラフェン研究に使う土台として提供してほしいというものでした。実験は大成功、グラフェンの平滑さが大きく上昇、電子の移動度は100倍にも高まりました。 HBN はグラフェン研究にとってまさに理想的な土台となることが発見されました。成果発表後、毎日のように世界中のグラフェン研究者からニムスの HBN を求め、リクエストが殺到することになりました。1年目から意外なくらいにどんどんいろんなところが発表したい。だからその分野のアクティビティ知らなかったんですけど、すごいもんだなっていうのは感じて、まあじゃあちゃんと付き合うかって言って、まあ、合成の条件をそっちにマシンタイムシフトした。ニムスが提供した HBN の数の推移です。2010年から急増。谷口の HBN は
今や世界25カ国300以上のグループに提供され続けています。熱い研究が繰り広げられるグラフェンは NIMS で谷口が作る HBN 抜きにはもはや成り立たないんです。やめるわけいかない。今言ったように10人いれば10人違う事情で欲しいって言ってきた時には、まあ、もうそれがある意味ルーチンになっているので。 NIMS で高純度の HBN を作ることが可能だったのは超高圧化での結晶作りのノウハウを長年にわたり蓄積してきたからです。 HBN を作る3万トンプレス機もダイヤモンドやそれを超える優れた材料の合成を行う目的で1984年に作られました。1平方メートルあたり最大3万トンの力をかけられる大型プレス機を設置するため、わざわざ建物を作るほど力を入れていました。この装置で谷口が研究したのは、同じ窒化放送でも結晶構造が異なりダイヤモンドのように硬い CBN という物質でした。実は HBN は CBN を作る際に副産物として生成してくる余計なものだったんです。ところが2003年、共同研究者の渡辺健二はこの副産物の特性が気になり調べました。すると電子線を当てた時強い紫外線を出すことが分かりました。紫外線レーザーの原料になる可能性を見出したんです。これをきっかけに2人は HBN の高い純度の結晶の作り方を研究。こうして誕生したのが世界から注目される NIMS の HBN だったんです。 NIMS はそういう、まあ、ユニークな研究を大型プレスでやれるっていう研究環境ですよね。スペースとその装置とかオリジナリティのあることをやるっていう文化もあって、谷口が作る HBN は現在グラフェンに関する重要な成果を次々と生み出しています。2018年、グラフェン同士の角度を一度ずらすだけで超伝導体になることが発見されました。翌年グラフェンを3枚重ねるとやはり超伝導の兆候を示すことも分かりました。これらはすべて NIMS の HBN により平滑かつ絶縁状態でグラフェンを保持できたからできた研究です。実は谷口が HBN を提供し始めた頃、ノーベル賞受賞者外務教授からもリクエストがありました。 HBN を最初に使ったキム教授とグラフェンを発見した外務教授はお互い強いライバル関係にあると知っていた谷口。キム教授に世界中の研究室に同じように HBN を提供したい旨メールで伝えました。その時のキム教授からのメールです。我々のような小さな研究グループだけであなたの結晶を独占すべきではありません。直近の2年で HBN が使われた研究が載った論文誌です。キム教授が言った通り HBN によって世界中でグラフェンの研究が大きく進むことになりました。研究の評価機関による論文の引用栄誉賞の授賞式、今年2人の名前がありました。2010年からの総引用論文数が5万7千、急速な発展を遂げたグラフェンの研究に2人の貢献が欠かせなかったことを称えたものです。年間通じて耐えることなく3万トンプレス機を動かし続ける谷口。今日もまたHBN を待つ世界中の研究者たちに提供するため10日間の結晶制作に入ります。